俺を取りに来たって？いいぜ、リクエストに何でも答えてやるよ。ジャッカルだ。考えてみろ。カカオを取れば取っただけ、いつか加工されてチョコレートが増えていく。これが張り切らずにいられるかって。作業にも慣れてきたし、そろそろペース上げようと思ってさ。そこにカカオの山があるだろ。ジャッカルが集めたやつなんだけど、それを俺が合宿所に運ぶ。連携プレーでスピードアップってわけだ。どう？天才的？もちろん好きに決まってるだろ。チョコマフィン、トリュフにザッハトルテ、フォンダンショコラにブラウニー。最近は輸入チョコの種類も多いし、小遣いがいくらあっても足りねえよ。手作りチョコ？おお、それもいいな。そう言われると作りたくなってくるぜ。おう、ケーキ作りにはぴったりの時期だろ。この時期はどこのスーパーでもお菓子作るための材料を揃えてっからね。当たり前だけど、チョコ系の棚は特に充実してるぜ。お？興味あり？俺もケーキか何か作りたいと思ってたし、一緒に作るってのもいいな。お、このチョコ、この前作るって言ってたやつだろ。俺が味見しちまっていいのか？お菓子作りのお礼？そんな大したことはしてねえけどな。そういうことなら遠慮なくいただくぜ。あれ、でもバレンタインのために作るとか言ってたような。ま、お前がいいならいっか。ありがとな。あ、いたいた。俺の作った特大ホールケーキを店に来たぜ。もちろん見せるだけじゃなくて一緒に食おうと思って。ん？ああ、理由言うの忘れてた。チョコもらったお返しだよ。ホワイトデーっつうことになるのか。ま、何にしても心込めてることに変わりはねえからさ。天才的な仕上がりに驚くこと間違いなし。もちろん味には自信あり。食いたくなってきた？よし、じゃあ早速食おうぜ。